しょ。今日狭めだから。巻くんだよ。そうそう。ね、いいよ。そうそうそう。オッケー。大きいね。はい。はい。はい。バイバイしょうね。じゃんけんぽい。パパが。パパ。そうだよ。ママ。すごい大きい。出てきたかいちゃん。おお、すごい。あ、これ触ってる感じはいい感じ。ねえ、食べる。美味しそう。いただきます。食べる。美味しい。美味しい。よかった。美味しい。美味しい。ママもある程度やろうか。平気。平気？ね、ママ、自分でやる。オッケー。美味しくなれ。美味しくなれ。こう。そうそうそう。横さんよしよしみたいな感じ。で、パッチパッチ。そうそう、そうやって。オッケー。空気を抜くんだって。
ハンバーガーすごいよ。